バーケンです。今回は475リューベイの砂山を相続してしまったお話です。475リューベイというとおおよそですが、小学校の25メートルプールを満水にしたのと同じくらいの容積になります。こんなにたくさんの砂をどうすればいいのでしょうか。このまま置いておいて固定資産税だけ払っていればいいでしょうか。固定資産税は年間2207円でした。30年払うとしても6万6千円です。どうして大金を投入して水田に戻さなければならないのでしょうか。私は石川県に住んでいて、砂山は新潟県にあることがさらに大問題です。さて、この砂山は砂をなくすといくらかかるでしょうか。私が相続した時点でこの場所には今映っている画像のように草が生えていました。奥の方だけすごく高く草が生えていたのを覚えていますが、何十年も草を刈らなかったら草が20にも30にも山になっているのかな。草を刈れば解決すると簡単に思っていました。まさか草の中にこんな砂山が隠れているとは思いもしませんでした。さて、どうやって砂をなくすかということになります。一番初めに父の遺物にもあった父と親交のあった土建屋さんにお願いすることにしました。この砂山撤去に283万2500円という見積もりでした。金額や書面を YouTube に出すのは迷ったのですが、数字も出さずに真実は語れません。私の金銭感覚からすると150万円くらいで片付くと期待していたので、金額にびっくり、作業を中止しました。他の場所を整備し、相続税を払い、それでもお金が残ったら砂山を撤去しようと先送りしました。その後数ヶ月経って別の人から安く捨てれる場所があると提案され、その提案で進めることにしました。近くに埋め立てをする場所があって、下に捨てても良いと地元の業者が提案。その代わりその工事は地元の業者がするという条件。きっと安くなると思い作業を開始しました。父の別の畑に土が置けそうな場所に80ルーベイを移動。この代金61万円。父の畑に穴が開いていたので、それを埋めるために68万円。埋め立ての場所に300から400リューベイ移動、120万円。なんとか砂山はなくしたいと思い、ここまで必死にお金を出しました。しかし100リューベイほど残りました。この画像。さらにもう120万ほどあれば、この100リューベイの山を半分にできると言われ、ここで作業を中断し、今に至ります。資金が底をついたのでもうできません。ないものはできないので、怒られようが罰金を取られようがこのままです。もういいです。しばらくそっとしておいてください。この他にも茅を刈る代金、茅を集める代金、茅を業者に捨てる代金も30万円ほどかかっています。茅とは伸びてしまった茎のようなものです。本当にお金のかかる砂山です。そうそう、どうしてここに砂山があるのかってそもそも疑問だと思います。この近くで以前河川の工事を行った時に、建設業者が仮置き場としてここに砂を置いていきました。私の父がめついので、その砂使うから置いといてと言ったようで、証拠のハンコも残っています。そして使わないまま死んでいきました。もし YouTube で収益が出るようになったら、収益はもちろん片付けに全部使います。そのために YouTube を始めたんです。こんな目に遭っている人もいるんだなと知ってほしいですし、応援してくださる方、チャンネル登録していただけると本当はありがたいです。面白いことしかないので、まだまだネタはつきません。今日はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。